ローラー、こんにちは、こんばんは。ダイスチャンネル、ダイスです。今回はバトルツリー行ってみます。前回の反省も生かしつつ行ってみたいと思います。はい、ということでどうなさいますか？挑戦します。まだね、シングルのバトルしかやったことないんですけど、こっちで押して勝っていきたいです。参加させるポケモンを選びます。さあ、どうしよう。どうしようかな。今回は、ガブリアス、ミミキュー、デンジモク。この3体で行ってみます。行きましょう。よし、どこまで行けるか。頑張ります。組み合わせであんまり使ったことがないので、どんな感じなのかな。山男だ。所詮山男くん。昼の山、ん？夜の山もいるのかな。サンドパンが出てきてる。あ、アローラのサンドパンじゃないんだ。よし、行きます。ガブリアス、激凛、頑張れ。威張る、当たらない。激凛は続きます。もうちょっとね、穴を掘る攻撃、地面に潜った。激凛当たらない。疲れてる。穴掘ってきてるけど大丈夫ですね。これでサメ肌が入って、もう一回当たればいいんですよね。激凛頑張ろう。混乱、自分来てる。いや、きっと大丈夫。どうしようかな。自信しとこう。穴だったら自分に当たるの？うわー、サメ肌残す。あ、これで勝っちゃった。ガブリアス、なんか困難で自分に当てるの2回連続って初めてですね。ラムパルド、型破りなのか。よし、自信だ。守るが入ってるけど、自信で守られてますね。自信が守られるのか。もう一回。いけた、よかったー。オッケー、これで2体目。残りの1体はガメノです。このポケモンがね、いまいちよく分からなかったんですよね。ここで見ると分かるっていうのを聞いたので、これで見ていきます。岩水、こっちは自分のやつ。自信、よし、いけた。岩と水だと自信がやっぱり入りますね。うん、これで1戦目。よし、またバトルポイントだ。どんどん行ってみます。タフガイオブタフガイ、ん？異名？山男。花宝、え？花宝さんだって。こうなんか肩にね、葉っぱがついてるのが面白いですよね。で、ガブリアスから入って、チャーレムは、自信でいいのかな？うわー、絶対斧使うんだ。しょっぱなからか。耐えられるかな？自信がないですね。あ、大丈夫なんだ。え、ん？チャーレムって大丈夫なんですね。知らなかった。絶対斧使っても今のだと大丈夫。へえ、ガチゴラス。ガチゴラスもね、見た目すごいかっこよくて好きなんですよね。今回は激凛だな。よし、もうちょい。影分身でも回避率は上がってるけど、激凛はきっと当ててくれる。当たらないんかい。ドラゴンテール。サメ肌で、あ、行きましたね。よかった。あ、ジュナイパーだ。うわー、うちのスナイパーは今ボックスの中にいるんですけどね。ジュナイパーなんですね。したらもう激凛でいけるね。フェザーダンス、大丈夫大丈夫。なんか自分の子のようにちょっと悲しくなってくる。そっか、バトルツリーはジュナイパーも出てくるんですね。よし、2戦目 OK。 おー、
これで次が3戦目行ってみます。よし、挑戦。 OL ドミニカさん、何出てくるのかな。会ったことない方ですね。あ、ネッコアラだ。戦ったことはありますね、ネッコアラ。ただどんな技を持っているのかはわからない。絶対眠り、夢うつつの状態。一発で行きたいですね、激凛しよう。 OK、 よかった。よし、マホクシーってフォクシーからの進化の子ですか。すごい、こんな感じなんだ。初めて見ました。サイコキネシスだ。まずい、倒れるよねどうしようかな。電磁力かな、もうなんか電気系で押すのか、それともミミッキュ。ミミッキュ、これぐらい減ってれば崖の皮が一回あっても大丈夫ですよね。影打ちしよう、先に入って。これで OK だ、よかった。魔法駆使倒れる。キノガッサ、じゃれつくでいいのかな。影打ち、じゃれつく。あ、でもそしたらフェアレイズ使えばいいのか。これでいける、もしかして。初めて使うかもしれないですね、フェアリーの Z。かわいい、なんか羽ばたく感じの技のダンス。お、いけた、やったー。よし、これは11連以上いけるかもしれない。よし、頑張ろう。はい、4戦目いきましょう。次が5戦目、おっぱじめようじゃん。ばっちゃん、よし。あ、チオキックさん、以前もバトルツイで出会いましたね。ニドキング、勝ってると思うんですよね。前回のこたつとはちょっと手持ちが違うような気がするんですが、行きたいと思います。ニドキングには自信だ。はい、よし、入った。 OK、次はゲンガー。ゲンガーは、ゲンガーはどうし、地震でいいのかな。うわー、寝てる、まずい。変えよう、ミミッキュだ。はい、ガブリアスお疲れ。でミミッキュでやるんだったらもう影打ち、シャドーボール。でも化けの顔がついてますもんね。コテンって、大丈夫大丈夫。影打ち、うわー、残るなー。呪われボディ、影打ち封じた、大丈夫。うわー、寝てる、戦えないじゃないか。2タイム寝るの。眠るあった方がいい、でいいのかもしれないと思ってきました。私も手持ちのポケモンに入れたい。電磁砲だ、催眠術。当たらない、あっちも当たらない。どうしようかな。あ、でも催眠術あるんだね。そういえばないないと言いながら催眠術覚えてる子いるじゃん。電磁力寝てる、まずい。催眠術、これ寝たらどうしたらいいんだろう。もうあの負けるのを待つしかないってことなんですかね。あ、それともあの起きるのを待つのか。起きるのかな。ちょっとずっとなんか催眠術のところのボタンを押すとこ。うーん、これ起きるようにできるものなんでしょうか。起きるような身を持ってればいいってことなのかな。どうせよ、何でもいいから起きてほしい。これはここで終わってしまうのか。ゲンガーが、あ、いった、おお、よかった、ガブリアス君はエースだね。よし、自信だ。あ、でも冬がついてる気がする。あ、違うのか、シャンデラって冬じゃないんですね。特性が冬じゃないから大丈夫ってことなのかな。よかった、
やっぱりなんかガブリアスはもう一番手ですね。うん、次だ。よし、山男レヴィン。レヴィンも会ったことがある気がしますね。名前に見たことがあるような感じ。あの名前見たことあったかな。よし行こう、カブリアス。ここはね、ガメノデスは地震。はい、これで大丈夫。アーマルド激凛、頑張れ。シザークロス負けるのはガブリアス。サメ肌残して、もう一回激凛が、け、入れ、いった、よかった。ガメノテスと今のポケモンで、あ、ドリューズ、やっぱり会ったことありますね。こっちは地震。はい、あ、混乱してる。我慢して欲しかった。14、大丈夫かな。混乱してるから一回戻した方がいいような気がするんですけど、言ってくれると信じてる。よし、えらい、ガブリアスえらいよ。ボトル釣りから降りたらね、ポケリフリしようと思います。撫でよう。よし、また1バトルポイントプレゼントいただきました。もらったもらった。よし、頑張るぞ。カンナズキさん、バルジーナ、電磁幕にしたいかな。後継だとそっちの方がいい気がしますが、岩のたれでいける。あ、激凛の方が良かったのかもしれない。なんか、あ、ん、ここまで来たらもう岩なだれなんですかね。ひるんでる。あ、激凛しよう。混乱して激凛、あ、当たってるけど、最初から激凛の方が良かったかもしれないですね。もしかしたらね、どうなんだろう、合ってたのかな。アイアンと、うん、虫食い、サメ肌残して、アイアントだと地震の気がします。あ、地震にしよう。怠けている、混乱溶けて地震入る。うわー、オーバーの実で回復が入ってますね。もう一回地震、大丈夫、サメ肌残して地震で最後まで削ろう。カブリアス、いけた、よかった。ヨノワール、うん、なんかアルファサファイアオメガルビーの時にヨノワールにやられた記憶があります。激凛にします。冬がついていたかもしれない。痛み分け、これでね、持っていかれるんですよね。で、食べ残しの回復もついてるんだ。さあ、もう一回激凛したい。痛み分け、ガブリアス、残ってるよ。痛み分けくるよ、ガブリアス。食べ残し回復、ひどい。痛み分けしといて回復するのか。混乱で激凛入った、よかった。あ、うちのガブリアスくん優秀ですね、えらい。優秀だな。よし、続けましょう。エンジ君、違った、エンジちゃんだ。エンジの湯はミミロップ、かわいい、初めて見ました。ミミロップ、アローラにいるんだったら捕まえたいですね。ちょっと探してみたいな。ここは激凛にします。あ、向こうが早いんだ。
サメ肌残して激鱗先生とかがついてたのかな。もう一回毒毒玉で猛毒を浴びる。あれガブリアスアンコール受ける。おお疲れ果てて混乱してる。ジュペッタお見通し。お見通しって使えなくなるだっけ。あ、いけました。よかった。一発急所。えらいなあ。あ、フォアライトだ。混乱が解けて激鱗が入ってくれてる。蓄えて一つ蓄える。いけるぞガブリアス。もうちょっと。怪しい風、これは耐えられますね。激鱗しよう。岩なだれでもいいけど激鱗しよう。いけた。よし。うわー強い。ガブリアスいい子だね。強いな。はい、ということでガブリアスがすごく頑張ってくれています。これでも皆さんがねガブリアスがめちゃくちゃ強いよって言って教えてくれてる意味がやっと分かってきました。この使い方で合ってるのかなっていうのは今ねすごく気になっているところなのですが、このまま続けてどこまでいけるかわからないですが行ってみたいと思います。ということでコメントでのアドバイスお待ちしております。今までアドバイスしてくれてる方も本当にありがとうございます。頑張ります。最後まで見ていただいてありがとうございました。それではまた。 See you!